こんにちは。今日はうなぎ釣りに来てみました。釣れるといいんですが、頑張ってみたいと思います。仕掛け作ります。仕掛けはうなぎ針13号、ハリス4号でいきます。餌はドバミ水でいきます。よし。あら、これは参った。釣れるかな。今日は思ったより濁ってなかったな。もう少し濁ってると昼間からでも釣りやすいんだけど、雨降って濁ってきたからいい感じになってきたけど、どうなんだろう。何が食ったんだ。何が食ったんだ。今度左が当たりがあったな。鈴が鳴るぐらいの大きいのが食ってくれると嬉しいけど、ダメか。これなんだ。鯉か。ああ、鯉みたいだな。おお、鯉じゃねえよ。クロダイだ。クロダイが釣れましたよ。
わお。すごい。土産に持って帰るか。あら。わお。すごい。うなぎの方が良かったな、でもな。いい引きだったな、今。雨降ってきちゃったよ。一回で終わりか。よし。ああ、早かった。雨降ってきたので、これで終わりにします。帰ってきました。今日はうなぎ釣りしに行ったんですが、クロダイが釣れて、その後、土砂降りの雨に降られて、ずぶ濡れで帰ってきました。48センチありました。今日はありがとうございました。